々の暮らしに驚きと感動を。竹雄町川端通りにある中華料理高安、広東料理をベースとした本格中華が味わえるお店です。オーナーシェフの佐藤博樹さんは元上海日本総領事館の豪邸料理人。化学調味料を使用しないなど素材にもこだわった料理を提供しています。高安のテイクアウトメニューはこちらのオードブル。人気の黒酢の酢豚やイカのスパイスパン粉炒め、海鮮春巻きなど9品が入った特製オードブル。ちょっとしたお祝いの席にもおすすめです。他にも2、3名様用のオードブルや杏仁豆腐などもありますよ。当店のこだわりとしましては、もちろん化学調味料など一切使っておりませんし、その他にもですね、体に優しい、砂糖はですね、きび糖や、油は米油などを使ってまして、体になるべく負担のないように、外食といっても、体にいいと思ってもらえる内容にしております。また料理内容も、相談していただければ、中身を、変更することは十分可能ですので、例えば、エビの料理とかですね、塩炒めがいいとか、エビチリがいいとか、エビマヨがいいとか、いろいろおっしゃっていただければ、その内容に合わせてお作りいたしますので、どうかよろしくお願いします。おうちでグルメ、ご家庭で本格中華を堪能しませんか？